ご乗車いただきましてありがとうございます。まもなくその先に到着します。鉄道というに到着します。お忘れ物をなさいますようお願いいたします。新幹線 JR 富山市電車線からお伝えください。乗り口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。電車はドアが閉まりいたしますから、ドアから離れてお待ちください。足元に気をつけておいてください。どうもありがとうございました。